織田和佐助信長だ。今日はお主らが大好きな、舐められた時の対処法を話してやる。安心せ、綺麗事は一切なしだ。まず覚えておけ。舐められる理由は一つだ。相手が、お前は何もしてこない、と鷹をくくっているからだ。弱いからじゃない。何もしないからだ。戦国でも現代でも、ここは全く変わらん。わしも若い頃は、うつけ者と舐められ放題よ。父親の葬式に、香りを投げつけて帰った時など、家臣一同、こいつで終わりは終わったと思ったろうな。だが、そこから何をしたか、口で言い訳は一つもしておらん。やったのは、結果でのカウンターパンチだ。美濃を奪い、天下布武を掲げ、気づいたらうつけが魔王扱いだ。ここが第一の鉄則だ。一つ目、舐められたらまず黙れ。すぐ感情で反応するのは、増票のすることだ。現代のお前らは、すぐ SNS で吠える。上司がムカつく。彼氏がありえない。そんな泣き言、戦で言えば、敵陣の前で今ビビってますとの露しを上げているようなものだ。舐められた瞬間にやることはただ一つ。状況の分析だ。どこから舐められているか。見た目か。実績か。言動か。立場か。それを冷静に切り分けろ。敵がどこから攻めてきているか分からずに、戦に勝った武将はいない。二つ目、ルールを変えろ。わしがやったのはこれだ。昔からの足軽派増票。鉄砲は邪道。寺は聖域。こんなクソみたいな常識を、全部ひっくり返した。長篠では鉄砲三段撃ちで、武士の花形だった騎馬突撃を時代遅れにした。比叡山は手を出してはいけない聖域だったが、わしは徹底的に叩いた。もちろん現代で真似して焼き討ちしたら、ただの犯罪者だ。だが、昔からこうだからという空気を燃やすのは、今でも有効だ。職場で舐められているなら、その会社の暗黙のルールを変えろ。飲み会にこびず、数字で殴れ。ごますりより、圧倒的成果を出して、あいつは外せないと言わせろ。学生なら、内輪の評価より、資格でも大会でも、外の世界で結果を取ってこい。教室内の序列なんぞ、わしからすれば村の寄り合いレベルの茶番だ。三つ目、見せしめを一つだけ、冷酷にやれ。わしは比叡山。一向一揆と、舐めた相手には容赦せなんだ。現代のお前らに同じことをしろとは言わん。だが、ここを超えたら、こいつは本気でやり返すと。一度だけ、はっきり冷静に分からせる必要がある。怒鳴り返すではない。静かに線を引くだ。例えば、上司に舐めた発言をされたら、感情的に切れるな。その言い方は、業務上の指導の範囲を超えています。次も同様なら、叱るべき手続きを取りますと、記録を残しながら告げる。これが現代の見せしめだ。友人関係でも同じだ。こいつには何を言っても大丈夫と思われた時点で、罪だ。一度、笑いなしで関係を切る。その一例が、周り全体に効く。あいつガチできるんだと思わせた瞬間から、舐められ方が変わる。四つ目、周囲ごと掌握しろ。わしが敵を潰すとき、相手本人だけでなく、その周りの国人衆、商人、自社、全部に手を打った。人は自分で判断しているつもりで、ほとんど空気で動く。だから、舐めてくる本人を説得するより、その周りを抑えろ。職場なら、キーマンを抑えろ。実務が分かっている人、現場のリーダー、裏で物事が決まる人間、そこから信頼を取っていけば、お前を舐めている奴が逆に浮いていく。人心掌握とは、お前を好きになってもらうことではない。お前を無視すると損だと思わせることだ。そこまでいけば、相手は勝手に態度を変える。五つ目、最終手段はその場を捨てる。覚悟を持て。わしは美濃を取るために、終わりの一部も古い家臣も、いろいろと切り捨ててきた。すべてを守っていくサニカツなど、絵空ごとだ。今いる職場、コミュニティ、学校、その小さな箱の中での序列にしがみつくから舐められると苦しい。箱ごと捨てるカードを常にポケットに入れておけ。この環境ごと、いつでも捨てられると腹を決めた人間は、目の奥の光が変わる。その覚悟のある奴を、わしは舐めない。さて、まとめるぞ。舐められた時の最強の対処法は一つ目。すぐに反応せず、どこから舐められているかを分析する。二つ目。相手の土俵ではなく、
自分の強みが生きるルールを作り直す。3つ目。一度だけ、冷静かつはっきりと、ここから先は許さぬという線を示す。4つ目。本人ではなく、周囲を掌握して、無視するとそこな人になる。5つ目。最悪は環境ごと捨てる覚悟を持つ。これをやれば、嫌われない優しい人ではなく、軽々しく舐めてはいけないが、一緒にいると、絵をする人になれる。わしが戦国で目指したのも、まさにそれだ。怖いだけの大名は、最後には潰される。だが、恐れられ、同時に利用価値のある男は、時代を動かす。お前はどちらになりたい？いつまでも愚痴をこぼす足軽で終わるか、それとも、舐められた悔しさを燃料に、自分の天下を取りに行くか。選べ。迷っている暇があれば、一つでいい。今から、舐められている原因をノートに全部書き出せ。戦の準備はそこからだ。